まあ、調子とか疲労を考慮してね、今日阪神タイガース最スニードが投げるということで、ちょっと運命かもしれません。ちょっとリアルではね、ヤクルト最スニードが広島東洋カープを任したことで、阪神のねマジックが1個減ったっていうところもありますから、この運命にねしっかり従って、やっていこうかなと思います。で、大田に関しては多分前回やってんのかな、多分サンタナ。いいねー、高部なら帰ってこれます。サンタ2塁まで行かなきゃ、そこはサンタ2塁まで行かないと。今の一瞬行こうかなと思ったけどやめたな、サンタナ。今行けたんじゃないか、サンタナ。まあ、無理して怪我されるのも困るけど、今のタイミングは行けたって、サンタナ。ちょっと弱気すぎるな、今のは。行けたよ絶対に。まあまあでも変わんないな、梅ちゃん決めるしかね。梅ちゃん、梅ちゃん、梅ちゃん、あーナイス、あぶねえ。梅ちゃん救われたな今。おお、あぶねえって。梅ちゃん梅ちゃん平気な顔し入れたの今、ベースの上に。もっと申し訳なさそうな顔しろ。あーよかった、あーよかったって顔しろよ。当たり前ですよ、顔すんなよ。まだいいかな、打たせて。それで再生度いいよ、カットボール 91% よほど捉えられないんだろうな、ちょっと動くボールよほど捉えられないんだろうな。今日いいカットボール来てるな、だとすれば。そうだろうな、フォアボールかな。何これ、何これ、このパターン、何このパターン見たことない。でも確かに今のボール見た感じ、確かカットボールえぐいぞ。あーリード怖いな。いやー、ナイスリードしたかったな。うわ、ナイスリードしたかったな。そこアウトにしてナイスリードって言いたかったわ。ナイスリード見たかったな。ナイスプレーニード、ちょっと見たかったけどさすがに厳しいか。サナアウトコース怖いな。レフトスタンドバッチコーン、いきなり変わるような気もするな。インハイだ、おいおい、おんねえってベイスターズ。すぐ盗むやんなあ。ちょっと伊勢ちゃん良くないんじゃない。伊勢ちゃんビシエドか。もう逆球ついてるし、満塁だし、初球だし、最高じゃないこれ。ビシエド、これがチームセ・リーグのパワーだ。素晴らしい、さすがチームセ・リーグ、かなり素晴らしいよ。テストとサンタナでチャンス食ってね、ビシエドが返す、それでいいんだよ。この世界戦の阪神はそれでいい、素晴らしい。梅ちゃんか、梅ちゃんいけるかな。梅ちゃんあるよ、梅ちゃん押し出しあるよ。素晴らしい、素晴らしい、それでいいんだよ、それでいい。梅ちゃん、それができるから梅ちゃんキャッチャーなんよ。まあ、本当は森ちゃんが怪我してるから。梅ちゃん近走れ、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 セーブじゃない。ちょっとちょっと、今のセーブじゃないか。ちょっとリプレイ検証お願いします。ちょっと怖いな、関根、やめようよ。バーサス2回しかないから結局最後は勝負なんだよな。これも多分オリジナルだから分かんないでしょ。オッケーオッケー、いいよ、サイスニード、サイスニード、いいよ、サイスニード。ここで我らが投手を矢野監督行くしかない。ここしかない、矢野監督に言葉かけてもらうしかないわ。もうこれサイスニードにしか分からないと思う。これは内野手集まってないからな。内野手集まらないんだな。まあいいけどさ、さすが矢野監督です。
ス佐野。まあまあフォアボールはいいでしょう。フォアボールはまあいいでしょう。ストレートのフォアボールになりました。まあまあ、まあ、頼む湯浅、もう湯浅抑えるしかねえって。これでアウト増やさずに湯浅、これは大きな打球入りました。湯浅任せられねえよ。湯浅、湯浅大事なところで打たれてんのよ。もう3年目のさ、3年目の今年大事なところでしか打たれてない。テル決めるしかねえよ。これ派遣だな。テル頼むわ。テルが決めるしかねえ。うわ三振くせえ。大山中野は絶不調なんよテル。その2人に任せてもいいってことテル、ね、え大山中野絶不調だぜ。まあ、なんなら特例抹消1個手前じゃないこれ。まあ、まだ得点圏のランナー置いた状態ですから、いけるんか。失点でこの回を追いたいですね。そうですよね。フォローを出したいですよね。中野テル正解やわ。うん、絶不調の2人に任せてよかったんだな。テル正解です。うまく流されてしまいました。テルよかった。やっぱさすがやねテルは。またよ姉ちゃんか。もういいよ姉ちゃんは。姉ちゃんいけるんか。姉ちゃん頼むよ姉ちゃん。勝負球がフォークならば梅の三振。ここは投げ勝ちました。これで犠牲フライがなくなって大丈夫。森友哉だったらな、もういつもなら森友哉なのにな。満塁は変わりません。地下頼む、地下、地下なら見れるよね、地下、地下、地下、はい。ちょろいちょろい。タイガース、押し出しで同点。はい。5対5。オーケーオーケーオーケー。あるんじゃない？いいね。乱れています。これでワンアウト満塁。ユウスケか。これはユウスケスクイズあるな。さすがにこれはユウスケスクイズあるぞ。絶不調だし、いやここ男山前にやっぱフリースイングしてもらうか。大山ならまあフォアボールも選べるし、この回田中あんま良くないから、ちょ男山信じるか。おい、なんだこの、なんだこのカウントは。ここは三振を取りたいですよね。男大山、めちゃくちゃ欲しいけどな。めちゃくちゃ欲しいけど。中野押し出しにか、押し出し押し出し、中野いける。いやーストライクか。おお、ここで押し出しのフォアボール。中野ご覧になって西さんいかが。タイガース押し出しで勝ち越し、6対5になりました。中野絶不調なんかよくやるね。そしてまた満塁で梅ちゃん。よお前満塁で回ってくるな。逆に梅ちゃん一番のがいいんじゃないか。もう満塁梅ちゃんも嫌なんだけど。バッターボックスの梅の今シーズン一塁。こうなるもん。いやあち。ツーアウトになっています。それは熱い。まだ1点差。野球は何があるか分かりません。いいぞ岩崎。まあ、そうですね。やっぱり意地を見せてもらいたいですよね。はい。行くしかない岩崎。打ちました。冷静に。冷静にな。まだ勝ってないぞ。これは平凡なセンターフライ。外野フライ掴んでアウト。これで3アウト。初戦から延長12回だから。ちょっとかかるな、時間が。ちょっと時間かかるかもな、これは。あとは、まさしを信じるだけ。まさし行こう。頑張れ。よーし。素晴らしい。素晴らしいな。まさし8回こう知ってんだけど、まあまあ、打線の援護に救われたな。うん。山田9号、ビシエド6号。それでいいんだよな。俺たち阪神タイガースはそれでいい。頑張れ、西純也。西純也行くしかねえよ。西純也そこはでかいわ。そこの負けでかいわ。あー、西純也悪くねえな。今永が強えか。あ、今永が強えな。あ、いいじゃん。これ全部足す。ああ、でも10系は無理だな。ヤギ10系は無理だな。てか、シーズン100奪三振？ヤギ全然やん。全然三振取ってないやん。もう9月なるよ。確か。
てかもう9月だっけな。雨が降り始めて三振取らなすぎるよ。セリーグ公式戦2回に入りカズマ絶不調やん。カズマあれだな、カズマの成績結構グロいな。リアルだったらな、もう神様仏様カズマ様なんだけど、もうリアルのカズマは最高なんだけどな。この世界戦のカズマあれだわ、10本塁打寂しいわ。でも79打点、9打点はさすがだな、さすがチャンスだわ。続いてるわけですけど、このまま逆に丸21本なんだ。丸それまずくない？高い打球、レフト線。ああもう高部下手くそやね。無理しなくてもいいやん。高校野球じゃないんだからさ、もうそれ距離方やめようよ。もう。まあ別にまあまあクッション待っても、クッション待っても変えられたけどさ。さあそして打席にはまたピッチャーがよ、ここでまた1、2塁でピッチャーがよ。ヤギ、ヤギそれでかいかも。よく選びましたよね。さあそしてバッターボックス、いやテストいけるか。でも一番山田テストは本物って俺信じてるから。テスト、パーパーパー、はい、応援歌かけるまでもねえわ。ヤギが選んだのがでかい。結局梅ちゃんやないかい。なんでお前は満塁になったら必ず出てくんだお前は。なあ、満塁だから梅ちゃんが来るのか、梅ちゃんが来るから満塁なのか、どっちなんだ。なあ、バッターの梅野、今シーズンと、なんで打順が変わってもお前で満塁なんだ梅ちゃん。これでスリーアウト。ねえ、さあ、あとデッドボール。東郷ごめん、これはマジでごめん。東郷これマジでごめん、本当にごめん、これは本当にごめん、本当にごめん。ちょっともう本当にごめんすぎるから攻めた結果とか言わない。本当にごめんすぎる。さすがに先発ピッチャー戸郷に当てるのはさすがにちょっとごめんすぎる。これは攻めた結果とか言いません。攻めた結果じゃねえもん。先発デッドボールはちょっとヤジ飛ばされてもしゃあないわ。攻めた結果じゃねえもん。坂本はインコースが得意なんです。だからこそインコース。チェックメイト。初球打った。ぐんぐん伸びる。入ったホームラン。はいはい。これで一気に3点のリードを許します。不調なんだよな、チカ。さあタイガース点差を縮めていこうかという。チカ。チカだけ。チカ。タイガース押し出しで1点返します。やっぱりチカなんやなって。ジャイアンツここでピッチャーが変わります。これで戸根千明はどうなん。いい采配とは言えないぞあんまり。ピンチに強いんだ。じゃあいい采配か。いい攻撃でチャンスを作りましたね。なかなか不調じゃなければな。追いついておかないといけませんね。いや落ちろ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 。いや西吉川直樹がうまい。ユースケ、ユースケ、ただあと1点はでかいぞ。あと1点まだ。いやまあセル返ってこねえか。しかもこれは行くしかねえな。矢野監督、我らが矢野監督行くしかねえ。ここは我らが矢野監督の一声行くしかねえわ。ここしかねえもん。もう地下しか信じられねえもん。向こうは派遣か。でもこれフォアボールだな多分。これフォアボールだ、多分これフォアボールだわ。違う、いけるぞ、チカマド。チカーン、もう、チカーン。チカーン。これまた延長じゃないじゃん。じゃあまた延長じゃない？見ていけかもな、逆に。最悪だ、盗まれまくってるわ。もうなんか、むしろ巨人の方が浪費はでかかったんじゃないか。ちょっと野手陣が思ったより疲れてたのがちょっと心配だな。まあ、6番中野で7番梅ちゃん8番にしか、まあ、あとは慎太郎次第だ。野手は悪くねえもん。まあ、野手もまあ菅野打てるかって問題はあるけど、ちょっと慎太郎次第すぎるな。ただもう慎太郎リベンジしよう、リベンジ。
頼むよ。慎太郎、使えんな。使えないな。いやもうこれは言葉選ばずに言うけど使えないです。ごめんなさい慎太郎。もう使えないです。はい。ピッチャー陣がね、ちょっと2人とも絶不調だったから、急遽2回投げさせたんですけど、2回8失点は論外です。期待しておるがバカだった。ごめんね。ちょっと送ろう。ちょっと、オリオールズに送ろう、1回。1回オリオールズに送るしかねえわ。帰れ。もういい。論外。あ、4.81。もういい。1年目、2年目はよく頑張ってくれた。うん。それは本当に感謝してる。3年目のお前は論外だ。うん。畑抑えられるんだよ、謎に。謎に畑に抑えられるから、このゲーム。ちょっと怖いな。頑張れ。よしよし。それはでかい。それはでかい。やっぱ、サイスイの様々だな。藤波じゃない。もう。サイスイの今日2勝です。素晴らしい。さすがリアルの阪神、今日アシストしただけあるわ。素晴らしい。そして鉄とビシエド中野と。中野が打ったことで阪神要素をギリギリ保つと。結果的に、まあ、今日も今日とて、ベイスターズ勝ち越しと、うん、巨人1勝1分け1敗と、まあまあ最低限かなと思うし、結果的にね、マジック6まで来たんで、まあ、しかもヤクルトに3立てしたら一応、ああ、ヤクルト3立てじゃあれなのか。まあまあいいんじゃないですか。とりあえず、まあなんだかんだ、ヤクルトとか巨人がちょこちょこ負けてくれたおかげで、うん、開始がマジック12とかだったけど、マジック6ぐらいまで減って、これなら次回いけそうだな。ちょっと次回先発相手西勇輝だけど。すごいややこしいけどな。今日リアルでめちゃくちゃいいピッチングしたのが西勇輝っていうね。阪神タイガース西勇輝っていう。ちょっとめちゃくちゃややこしいけど。この世界戦でね、ヤクルトに FA しちゃったから。ヤクルト西勇輝と対決して、勝ってね。次回決めましょう、優勝。はい。ってなところで。2日、日大とも延長でしたけど、今日は終わろうかなと思います。はい。お疲れでした。